はい、こんにちは、ケイドラです。今回は次の重心化予想をやっていきます。では直近の振り返り見ていきましょう。今月は火属性の大阪のみ来ましたね。で、これによって工場キャラの火属性は全て重心化しました。で、残りの属性見てみると、鬼髪、千の利休、不言&文殊、モンタナサイカ、孫市といって闇属性以外は1体ずつしか残っていません。なので今回は一番数が多い闇で予想していくんですけども、まあモンタナは一番最後に来ると思うんで、今回はサイカ孫市、こちらでいこうと思います。まあ、このキャラは進化の方が初回の近畿24でハマりましたよね。で、こっちの方はちらほらいろんなクエストで最初の方を使えてましたけども、まあ、どっちベースになるかな、これ。なんか超バラだったら強そうな気がするんで、まあなんかスピード型にして調整してくるんじゃないかなと予想します。では性能予想していきましょう。貫通のスピード型、アビリティが超アンチダメージオール、アンチワープ、超アンチウィンド、弱点キラー、ゲージで SS 短短縮、状態上回復、 SS が自強化プラス友情ビット展開、12プラス8ターン、友情コンボがエナジーボールと弱点長弾。こんな感じで予想しましたけども、やっぱりサイカ孫市っていうと鉄砲使いなんですよね。なので長弾つくかなっていうところから、今回は長強長弾ではなく弱点長弾を選びました。まあ、そもそも弱点キラー持ってるんで相性いいですよね。で、もう一個の友情コンボは、まあ、ちょっとなんか鉄砲っぽいっていうかドカンっていう感じでエナジーボールをなんとなくつけました。で、 SS はもともと進化がこれ友情ビット展開持っているんで、まあ、これを継承するんじゃないかなと思ってます。本当に進化と神化のいいとこ取りですよね。で、アビリティに関してもダメオワープウィンドウ、まあなので汎用性はそこまで高くないんですけども、一部のクエストではしっかり強いと思います。個人的にはどのゲームでも拳銃使いが結構好きだし、まあ、そもそも戦国武将結構好きなんで、まあ、このキャラにはちょっと期待しています。イラストもかっこよくなってほしいですね。では次は重心化回、直近の振り返りから見ていきましょう。今月はベイカーズ、オスカー、大国主が来まして、残り光と闇属性が来ていません。で、先ほど重心化で闇属性予想したんで、今回は光属性で予想しようと思います。では工場キャラ見ていきますと、古い順番から劉備、ハイビスカス、如意棒、ワトソン、ベビーアーク、シトリン、グラバー、三蔵法師ってな感じで、他の属性に比べると結構残ってますよね。まあ、特にこの劉備、ハイビスカス、如意棒、ワトソンぐらいは全然いつ来てもおかしくないんですけども、割と取り残されています。で、今回予想するのはもちろん当てずっぽうなんですけども、こちら如意棒でいこうと思います。初めて予想しますね。まあ、このキャラは情報修正で飛行ではなく重力バリアかがついたんですけども、まあ、他にも強化されてますよね。まあ、最近はこの神化の方が近畿かな、はい、この25の6手マラソンでしたっけ、5手やったっけ、まあ、どっちかのマラソンで使われているんで、まあ、割とこっち使ってる方多いんじゃないかなと思います。では改めて性能予想していきましょう。貫通の超パワー型、アビリティがアンチワープ、弱点キラー、状態上回復、ゲージ倍率保持、ゲージでアンチブロック、コネクトスキルで超 AGB と超マインスイーパー、SS が自強化プラス反射変化、8プラス8ターン。友情コンボが超絶十字ウェーブと爆絶爆発。新しくアンチワープとゲージ倍率保持つけまして、重力バリアと飛行に関しても超 AGB、超マインスイーパーと結構強化しました。しっかり汎用性上がったんで、使えるクエストは増えますよね。そして SS は変わらず自強化プラス反射変化。で、友情コンボは順当強化したんですけども、弱点キラーはしっかり乗ってくるんで、割と火力は出るんじゃないかなと思います。以上、そんな感じで今回は重心化がサイカ孫市、重心化回が如意棒で予想します。よかったらね、皆さんの予想も教えてください。では小ネタ一つ目いきましょう。 SAO コラボアルファ追加は何か来るんでしょうか。まあ、おそらく情報修正だったり重心化回は来ないと思っております。まずなんで来ないかと思うかについては、そもそも今回のコラボ第3弾ではなくコラボアルファという少し特殊な形なんですよね。もしこれが第3弾コラボだった場合、キリトの重心化回だったり、
降臨キャラの情報修正とかもあったと思いますけども、まあ、今回はそうじゃないんで、まあ、さすがに情報修正重心化回は来ないと思います。今回やたら期間長いんで、初めての例としまして重心化回だったり情報修正来てほしい気持ちはありますけども、まあ現実問題厳しいんじゃないかなと思っています。そうなると残りの期間何をするんやっていう話なんですけども、まあ多分基本的に運営はゆっくりねレベルアップをしていってもらって報酬を受け取って、まあゆくゆくはレベル60レベル99を目指してくださいっていう形だと思いますけども、まあさすがに何か追加要素は来ると思います。前回のリゼロアルファの時は追加で超究極エキドナが来まして、そこでミッションも追加されてストライカーカードが実装されましたが、今回はそもそももうストライカーカード実装されているんで、追加ミッションで本当にもしかするとレベル99まで上げるとコネ書がもらえるっていう可能性もなくはないかなと思いました。多分超究極のクエストは今回コラボアルファなんで、なんぼでも作ろうと思ったら作れると思います。スケジュールを見てみると、多分金曜日は来ないですね、スケジュールが空いていません。なんですけども土曜日19時からスケジュール空いているんで、まあ追加の超究極来るんだったら多分ここに来ると思います。まあ僕はこの時ねキャラバンなんで、生放送したりとか攻略動画は出せないと思います。何はともあれ今回ねやたらとコラボ期間長いんで、まあこのコラボ期間を利用してランク上げしてくださいっていう風に運営的には思ってるかもしれません。では小ネタ2つ目いきましょう。今後の8月9月のイベントの流れを軽く予想していこうと思います。まず9月2日から始まるであろう新イベの発表までニュースがあと3回もあります。3回もあるんだったら今週もしくは来週ぐらいに新限定が追加されても全然おかしくないんですけども、コラボ期間中に新限定は基本的に来ません。ユーザーが使用するオーブが分散しちゃうんで、基本的には期間を分けてくるんですけども、まあ、今回はコラボアルファなんで、もしかすると新限定の追加は来るかもしれません。なんでかっていうと、通常のアルファ開催中に新限定追加されたことは何回かあるんですよね。なので今回はコラボアルファ、コラボっていう部分を度外視するんだったら新限定追加される可能性は全然あります。でこちら10周年の重大恩返し、8月のもう一個のイベントはおそらく来週のニュースで発表するんじゃないかなと思います。先週アゲインガチャ来たばっかりなんで、多分ちょっとだけ期間を空けると思います。でもう一個が9月のコラボに関して、コメント欄では結構ね9月の前半にコラボ来るんじゃないかなっていう声が多かったんですけども、まあ個人的にはちょっと厳しい感じがするんですよね。なんでかっていうと今回のコラボ9月2日までやっています。でモンストは基本的に有料コラボ期間中に新しい有料コラボをモンストニュースとかで発表しません。去年の8月の例で言うとワンピースコラボは8月31水曜日に終了しまして、9月1日木曜日のモンストニュースでタイバニコラボが発表されました。すなわちモンストニュースまでにコラボが終了していれば連続コラボはできるんですけども、今回9月2日までコラボしているんで、多分去年みたいなことはできないと思います。そうなると9月後半なんですけども、それはそれで周年と被るんで厳しいんじゃないかなっていう声も結構あります。おそらく今年の周年放送はモンストグランプリの決勝大会が9月30土曜日と10月1日日曜日に決まっているんで、そこで行われると思います。なので若干周年と被っちゃうんで、もし後半コラボ来た場合は9月27ぐらいに早めに終了してちょっと調整するのか、もう一個の可能性としましては、まあ今年2回目ですけども劇中震災コラボを開催して9月中旬で終了させる。そうすると9月の後半に毎年恒例の超重震災新限定も出しやすいと思います。そうか、もう一個の考え方としましては、今回ね先ほども話しましたけどもコラボアルファなので、本来のコラボ扱いではなくアルファ扱いだった場合は多分ね連続コラボはできる可能性あるんですよ。そこまでは読めないんで、もし9月前半にコラボ来た場合は多分今回コラボアルファだったからできたんじゃないかなと思います。まあやっぱり8月のコラボアルファは前例がないんで先が読みにくいですね。では小ネタ3つ目いきましょう。今週末モンストキャラバンに僕も参加します。事前抽選がもう始まってるんですけども、
期間がね結構短くて、水曜日の23時59分までしか受け付けていません。なので参加希望の方はお早めにお願いします。一応ね概要欄にリンク貼っておきますね。あとせっかく来てくれた方に僕からね少しプレゼントありまして、それは何かと言いますと、こちらなんと限定ステッカー作りました。これね蝶々の部分キラキラ光ってるんですよ。あとサインも一応書いてあるんですよね。ここ見えるかな。なんでこれ作ったかというと、なんかねキャラバンは他の方の話を聞く限り本当に時間が全然なくて、まあ、サインとかも、まあ、対応が難しい可能性が高いんですよね。まあ、基本的に写真撮ってちょっと喋るぐらいな感じなんで、まあ、それはちょっとね申し訳ないなっていう気持ちなので、せっかくなんでね、まあ、思い出作ってほしいっていうところで今回ねこちらを作成いたしました。まあ、めちゃめちゃ大量に作ったんで、まあお金もちょっとねかかってるんですけども、せっかくなんでこちらもらってやってください。一応じっくり見せますね。こんな感じです。サイズはまあまあでかい、こんな感じです。手のひらでこんな感じ。こちらのイベントは抽選なんで、もちろん落選する方もいると思うんですけども、まあそういった場合も一応ね、なんかガチャリドラとかは回せるっぽいですね。写真は撮れないんですけども、そういった体験はできると思います。で、もしかすると、ちょっとね、一目見たいとかだったら、僕の顔は見れるかもしれません。まあなんかこういう言い方をすると変なんですけども、もしね、ばったりトイレとか、どっかでお会いした場合は、さっきのステッカー持っていればプレゼントするかもしれません。なので抽選落ちてしまった方も、もし近かったらイオン遊びに行くがてらガチャリドラ回したりとかキャラバンカーを取って少しでもリアルイベントを体験してほしいと思います。以上そんな感じで本日もご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価チャンネル登録お願いします。それではバイバイ。